はい、こんにちは、浅井です。本日から復刻のモンハンコラボガチャ引いていきたいと思います。狙いはアルバトリオン、イベルカーナ、ラージャン、まあ、新キャラの3体ですね。それに加えてアカムトルム、山つかみ、ディアブロス、ジンオーガ、ネルギガンテ、このあたりの星7の、武器がね、僕全然作れてないんですよ。だからそのあたりもね、各1体ずつ出てくれたらいいなっていうふうに思っております。ただし星7に関しては今回交換が可能なので、実質ね、星6のラージャンを引けるかどうかっていう戦いになってくるのかなというふうに思います。頑張っていきましょう。今回は石を422個用意しました。42回プラスメールの方ね、3つあるんで合計45回回すことができるので頑張っていきたいと思います。さあ、いきなりのダイヤ、ミラボレアスいいね、開幕から星7が出てくるのはありがたい。ただミラボはもう結構たくさんあるんで、まあ、大丈夫ですっていう感じですね。お、ダイヤがいい調子で出てるが、これはなんだっけ、レイギアな、そうですね、はいはいはい。そうですね、まあ新キャラが出てくれたらとりあえず OK という感じなんですけれども、まあでも今回星6もね、1点狙いが 4% なんで非常に厳しい。まあ欲を言えばね、ラージャン2体3体複数欲しいなと思ってはいるんですけれども、まあ今回はとりあえず1体出ればもう御の字かなっていうところで、いう感じですね。で、そうですね、連日たくさんの方にあのコメントとかチャンネル登録をいただいております。ありがとうございます。いや、嬉しいですね。あの魔法石1000個のやつ、あの僕がね、思うことを喋っただけではあったんですけれども、まあ、本当にやってよかったなっていうふうに思いました。またね、その動画のコメントの方、読んでいこうかなと。あのコメント読み動画をね、数日中にやりたいなっていうふうに思ってはいるんで、思ってはいるんですが、今回ちょっとね、その中で一つだけ先行して拾いたいなっていうのがあって、それ何かっていうと、あ、これはですよね、やったぜ新キャラ序盤で出てくれた、ありがてえ、いいぞ。その拾いたいコメントっていうのが、朝日さんのパズドラを始めたって読ませろコメントを、朝日さんのパズドラを始めたきっかけと、なぜ数あるゲームでパズドラを続けているのか教えてください、モチベが上がりません、なお BGM 神っていうのがあったので、それにねちょっと答えたいんですけれども、そうですね、始めたきっかけは、まあ普通に周りがみんなやってたからですね。で、続けてる理由が面白いから。まあ今はね、ちょっと面白くないと感じてる人は多いだろうけど、まあ7年間、約7年間ね、このゲームをやってきて、その7年間を総合的に見て、まあ面白いなと思っているから続けてます。まあ、つまんないのは、今だけかなと思っているというか、信じてるっていう感じですね。で、モチベなんですけど、これはね、質問箱でも本当にしょっちゅう来るテーマなんですよ。モチベ上がらないんですけど、どうしたらいいですかとか、モチベどうやって保ってますかっていうね。お、ジオが、よしよしよし、いいぞ。これで2体目。武器を作りたかったんでね、OK です。で、その手の質問に、僕、いつも決まって答える回答があって、それが、モチベを保とうなんてそもそも思ってないんですよ。あと、そのモチベを上げようとも思ってないっていうのが答えです。みんなね、なんかそのモチベ云々って簡単に言うんだけど、モチベーションをコントロールするのってめちゃくちゃ難しいんですね。だって、そのなんていうの、モチベーションを常に高水準で保つ必要があるのって、例えばアスリートとか、なんかプロのスポーツ選手とか、何かのジャンルで、その日本とか、あるいは世界とか、そういう広い大きい規模で戦っている人が、そういうのを意識するもんかなと個人的にはね思っているんで、だからプロゲーマーとかもそうかな。普通になんか一般人がゲームするだけでモチベがどうこういうのって、僕はそもそもずれてると思ってるんですね。まあなんかその仕事とか勉強とかのモチベーションっていうのはまああるかもしれないけど、その辺ってまあ半ばちょっと強制的にやらなきゃいけない部分があるから、
まあ、モチベがあるとかないとかっていう以前に、まあ、一定やんなきゃいけないんですよ。だからその辺はちょっと除外して、まあ、自分から能動的にやる行動として、そのモチベーションを常に高く保たなきゃいけないのって、そういう最前線で戦っている人たちだと個人的には思っているんですね。そのなんだろう、だから普通のゲームっていうものを、その自分の気持ちをうまくこうコントロールして、いろんなものを切り詰めてストイックにって、なんかそこまでしてやる必要ってそもそもあんのかなって。まあゲームなんでねゲームなんで、やりたい時だけやって、やる気がない時は無理してやんなくていいじゃん。おネルギーガンテありがとうございますっていうのが、まあ本質だと思うんですよ。やりたい時にやる、やりたくなかったらやらないって、まあそれだけだと思ってるんですよね本来は。ただまあソシャゲっていうものに限って言うなら、まあ、そのソシャゲっていうものの性質上、やっぱりその毎日張り付いて、お山つかみありがとう、まあ、性質上その毎日張り付いてプレイした方が得なことが多いから、なんかそういうちょっと強制感みたいなものと、そのモチベーションっていうものをなんとなく勘違いしてる人が多いんじゃないかなって。それはまあそういう仕様だから一定仕方ない部分はあるけど、赤のありがとうございます。本質はね、やっぱり所詮ゲームなんで、うん、ソシャゲとはいえね、それはなんかそこにそういうなんかモチベ云々を結びつけようとするからしんどくなるんじゃないっていうふうに思ってます。だからもっと軽く考えたらいいよ、うん、っていうのが僕の意見です。だからモチベを上げようとか、モチベ維持しようとかそもそも思ってません。自分のその時のテンションに素直になるっていうのが僕のスタンスですね。まあだからモチベーション、ゲームでモチベーションを上げたいと思っている人、俺はそこら辺のやつとは違うパズドラーだ、常に最前線でいなきゃ気が済まないんだ、最高のモチベーションを保ちたいんだって、もしね、その自分で思ってるんだったら、僕みたいなパンピーじゃなくて今最前線で戦ってるプロゲーマーの人に聞いたらいいんじゃないかなっていうふうに思います。日本初プロゲーマーの梅原大吾の本とかを読んでみたらいいんじゃないかなっていうふうに思っちゃいますね。おお、来た来た来た、これがラージャンですね。よし、いいぞ。これでとりあえず一旦ほっとした。まあ欲を言えばもう少し欲しいところだけど、まあ今回はさすがにもう回数がね少ないんで、ていうかやっぱ石10個だから早いんだよなミラボお前もよう出んな。8体目もういいかな、さすがに。オールミラボとかやるレギアだと。さあ残り2回ですね。まあ、内容的には悪くなかったんじゃないかな。結構星7出てくれたんで、うお、来たいや、かっこすぎるんだけど。いや、こいつマジでかっこいいよね。いやー、嬉しい。よしよしよし、いいぞ。これで星7コンプですね。新キャラコンプ。いや、嬉しい。よし。で、これでラストと。さあ、あとはメールを引いて終わりなんです。もういいね、ラストをしっかり落とし込んでくるディアブロス。ブロスもね、武器作ってなかったんでちょうどよかったですね。さあ、このダイヤ率だったらこの無料のガシャでもダイヤが出てくれると思っていたが出ないと。はい。で、これが240円のやつですね。ダイヤ薄いとこ引くんじゃねえよ、そういう時に限って。はい、じゃあラスト星7。ここはそうですね、やっぱ新キャラのアルバトリオンかイベルカーナが出てくれたら御の字って感じなんだけども、よし、いいね。これはかなり良かったんじゃないか。回数の割には非常に内容良かったですね。はい、一応もガチャで大勝利するというのもモチベーションを上げる方法の一つですね。はい、まあそんなのはいいとして、はい、それからで、ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。今回は以上です。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。